島からバイクで帰る須崎主任を右手にしまして、カメラはスパーリングをする2人を捉えております。これは3ラウンド目ということになりますかね。残り2ラウンド、このようなボクシングをやっぱ、さすがですね。距離を潰していきますよ、この阿部翼。ジャブが冴えております。この右ジャブ、カミソリのようなパンチの切れ味、右が冴えております。1発、2発、3発と阿部の顔面を弾きますけど、ここは圧力で、この阿部コーチ連打連打、これ迫力ありますね、なかなかナイスボディです。世間の騒がしいニュースをもう全く気に留めることなくリング上のこの2人打ち合ってまいります。成宮さんの薬物疑惑ですとか、ノンスタイル井上さんの当て逃げ事件というところでありますが、どうなんですかね、その辺のコンビネーションです。コンビネーションブロー岡崎、稲妻のようなスピードで打ち込んでまいりますけど、今年は11月に小出さんに判定勝ちしまして、なかなかいい年を越せるというふうに思いますけどもね。家庭の方はどうなんでしょうか、奥さんとの関係は冷え切ってるのか。いや、そうですか。最近はですね、水槽を始めることによってですね、会話が増えたということで、かなりハマってるようでですね、そうですね。しかしここで発表していいのか悪いのか、27日にコンパを控えたり、この岡崎さんですね、秀口君とか、もう今からの楽しみにしておりますけど、はい。で、会長は年末仕事お忙しいですね。これはしんどいですね。コンビネーション、コンビネーションブロー炸裂しました。すごいですね。いやー、すごい。この言葉でない私は見つけることはできません。久々のスパーリング、なかなかいい調子で控えておりますね。このラウンドも岡崎優也です。